成果配分なんて1年の目的以上に売り上げがあった時には儲かった分をみんなで成果配分っていうやつで、こういうことやるようになって、ほいからもう竹本どんどん伸びていったの。今なんか浜町に行きゃもう本当の3月の終わり頃かかったやつなんか70センチぐらいなったのがボラがおいお前どでかくてのあがへん竿を打った人が何人かおったよ。看板が綺麗じゃなくて字がちょっと消えとるもんで、それでわかる。やばい。それは2時間おき行くもんで、でもその間にやってくるの。ほいだもんで注文もあるもんで、これが限られたもんで、僕は頼まずに来たもんで、手に入らない。大変な仕事だよ。大変だよ。これでね、毎年取れるわけじゃないし。ね、あそこにおってまだ